ぜひとも YouTube ライブアーカイブ残ってますので、ゆりあちゃんのおたきさんチャンネル YouTube 見てください。ただいまみんな、ただいま、疲れたちょっとね、ちょっと待ってて、手洗ってくる。ただいまみんな、ありがとう。はい、ただいま。ああ、寒い寒い。こんばんは。今日も一日おつたき様です。最後の配信頑張っていきたいと思います。このイベントではルナちゃんのね、カラコン、こちらですね、今もつけてるのがルナちゃんのプロデュースしたカラコンの虜になるの、トリコグレーのカラコンを今つけております。このグレーカラコンはね、細縁がついていて少し暗めのグレーな感じで、なんか馴染みやすいグレーカラコンになっていて、ハーフっぽくもあり、でもまあすごい馴染みやすいので誰でも使えるような、初めてグレーカラコンでハーフっぽい目になりたいなっていう人がいたら、ちょっとグレーって本当に強すぎると結構強めな感じになって、なんか思ってたんとちゃうってなるかもしれないけど、これぐらいのグレーだったら、あ、柔らかめのグレーなので誰でも使えそうなグレーだなって今日つけて思いました。そしてこのカラコンのすごいところは、私今目薬一回もさしてないんですけど、お昼にメイクしてから今まで目薬一回もさしてないんだけど、あんまり乾くことがなくて、目の乾きが全然ないですね。コンタクトのドライアイの感じがないので、しかもつけ心地もいいので全然なんかゴロゴロしたりしないのがすごくいいなと思っております。皆さんにおすすめです。やっちんちゃん使ったし、あっこはんちおさん、たくちゃん、ただいまありがとう。たくちゃんから毛玉ギフトありがとう。あこしもやっほー、ただいまありがとう。つかとしも毛玉ありがとう。きょんちゃん、みゃちゃん、いや、鳥親ちゃんも毛玉ありがとう。 BPM ちゃん久々ありがとう。鳥親ちゃんこんばんは。タムシちゃんもこんばんは。鳥親さん、だるまありがとう。ひろしんちゃん、マジカバナーちゃん、まゆこちゃんこんばんは。現在ね、このカラコンのモデルをかけたガチイベに参戦しておりますので、よかったポイントにご協力よろしくお願いいたします。ちょっとね、そろそろでも目がね、名車さん行ったばっかりなんで、こちらのね、大滝ゆりや様と名車さんに行ったばっかりなんで、そろそろカラコンを外して目薬打たないとなと思うのでカラコン外します。結構本当に薄いからすごいいいですよね。私はもうカラコンに慣れてるから全然何かこんな感じの色味ですね。ほんとグレーって感じ、縁付きのグレー、かわいいカラーですね。こう見ると分かる通り、周りに細縁があるでしょ、黒、周りにちょっと濃いめのカラーがあって、それが縁っていうんですけど、それがあってそこから薄いグレーのカラーがまあ滲んでるというかグラデーションで出てるんですけど、そんな感じです。だからもともとなんか周りが黒いから日本人のこの黒目に合うようなグレーのカラコンになってますね。撮るとこんな感じ、もともとの目はこんな感じで、結構だからさっきつけてて全然違うって、あんまり全然違うじゃんっていう感じではないですね。ほんと馴染みやすいカラコンだなと思います。はい、以上トリコグレーのレポートでした。あとでツイッター、インスタに、ツイッターじゃないです、インスタに載せます。
スピードビシャバシャバブギブギタバタバマビキコミトゥビブンブンブンドピドピシャバシャバブギブギタバタバ。タリヤキちゃん、リコちゃん、こんばんは。私の中での猫ミームというものが流行りすぎて、猫ミーム見すぎ問題。ハッピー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 ハピトピダバダバギコベジュジュジュブンブンブン。ピリさん、つたきさんはね、タリヤキちゃんも、つたきさん、ひろいちちゃんもハート、ありがとう。麦わらの帽子の金が揺れたマリーゴールドに似てる。あれは空がまだ青い夏のこと。懐かしく笑えたあの日の恋。あ、アイラちゃん2700回目訪問、すごい、おめでとう、ありがとうね。うーん、離れないでと泣きそうな、すっきり。もう一枚ぐらい。こっちだ、こんばんは。ハッピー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 、あっち、こんばんは。ピタパタパツビドベシャボシャ、うん、すっきりだね。いや、メイク落とすと本当に今日一日が終わったって感じするわ。すっきり、さっぱり。髪の毛長い、早く切りたい。メイク落として寝る支度っていうか、まあこの薬をさ、目薬さ、ほら打たないといけないからさ、目薬を打ちたいなと思って、もう早めにメイク落としました。まあ寝る準備もしなきゃいけないんですけど、まあ、最後にね、今日の一日配信、今現在ガチイベ中なんで、応援していただけると嬉しいなと思います。まだ結膜炎は治ってないと思うので、ちゃんと1日4回って書いてあるんだけどさ、今コンタクトのイベントやってて、コンタクトつけてるわけじゃん。お昼からコンタクトつけてるからさ、1日夕方とお昼の分を抜いてるんですけど、夜と寝る前に1回刺さなきゃいけなくて、今こう寝る前分と朝分だけは刺そうと思って頑張ってます。ちゃんと寝る前分と朝分だけ刺すのは、なんかすっごいライン来た、すっごいライン来て、怖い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 。
そんなに髪の毛長くないじゃないですか。長いよ、ゆりあちゃんにとってはこれは長いの。いつもこんぐらいでしょ、ボブぐらいでしょ、うん、長いのだから、私にとっては。あ、ハチレインボースターキラボシ、ありがとう。私にとっては長いんです。はい、また5分経ったらもう一個の目薬を刺さなきゃいけないので、はい、忘れないようにしないと。口がねすっごいカサカサやから、夜に最なんかすっごい唇カサカサなのね最近。まあみんなには分かんないと思うけど、だからこのラネージュのリップスリーピングマスク EX さんを使わせて、本当はなんかさスパチュラがついてたはずなんだけど、スパチュラなくしちゃってさ、手で拾っちゃうやん。どうせユリアしか使わない。唇カサカサだと持てないでしょ唇カサカサだと持てないからさ、リップパックみたいな感じで。これをつけて寝ます。前髪が長い、うざいね。今日も一日おつたき様でございます。明日の配信は、12時とどうしよっかな、12時と、あ、てっちゃんありがとう、スペースシャトルビャン、ありがとう、かずちゃんつたきさまです。明日の配信は12時と、夕方に一回配信しようかなって思ってます。12時と20、明日バイトあるんですよ。だから17時かな、17時から30分ぐらいと、今日みたいに23時55分の3枠にしようかなと思います。へいへいゆうゆう、おかずみね、こんばんは。おつしもゆうちゃん100キラありがとう。プルルちゃんもおつたき様です。皆さんポイント応援ご協力ありがとうございます。ポイント応援がね一番の私にとっての応援になるのですごく嬉しいです。私応援してくれる方はポイント応援してください。よろしくお願いします。ハート1個じゃん、ハート1個じゃ応援にならないよハート1個じゃ応援になりませんの、私はわがままな。はいよ。結婚しない。結婚しません、和峰とは。億万長者と結婚するんで、私は。私は自分のことを猫みたいな、猫みたいに接してくれる、猫みたいにしてくれる、猫みたいな暮らしをさせてくれる男の人と結婚したいです霞ねか毛玉、ありがとうございます。ストレートに言うタイプ。だって霞ねにはストレートに言わんときさ、あれだから通じないから、カズミネやから、カズミネだからこんだけストレートに言うの。カズミネじゃなかったらストレートに言わん、カズミネだから言う。タリヤキちゃんも毛玉ありがとうそう、ストレートに言っていい人はス
ストレートに言う。緩急つけてもろて。つけない。ファンクラブ入ってください。アフロちゃんこんばんは。みんなに言ってる気が。カズミネはファンクラブ入ってないんですよ、ゆりやちゃんの。アマフィショナルさんこんにちは。タリヤキちゃんもありがとうございます。アフロちゃんこんばんは。まだここの中でファンクラブに入ってない方、ファンクラブの加入よろしくお願いします。よし、目薬さすか。この枠は35分までなんですけど、さっき5分前に終わったんで40分までは配信できますね。そして皆さんポイントにご協力よろしくお願いします。現在ガチイベ参戦中です。ポイントにご協力よろしくお願いします。ポイント1位にならないとモデルになれないんですよ。ポイントランキング1位にならないとモデルになれないんです。このカラコンイベントの、カラコンのルナちゃんのカラコンのモデルのイベントの1位になれないんです。まだ目の調子悪いんですか。そりゃすぐ治るわけないでしょうが。そんな何日もでも治ったらあれですよ、お医者さん行かないですよ。見なくていいです。お医者さんじゃない人には見られなくていいです。ヒロさんこんばんは。20キラキラありがとうございます。見なくていいです。お医者さんじゃない人は。今日ね、あのセブンイレブン寄ったらね、これが売ってたんで2個だけ買いました。サンリオキャラクターズツインウェアハースライブキャラクターバージョンっていうのがあって、このサンリオピューロランドに出現するこのねリアルな感じの着ぐるみタイプのサンリオたちの、これは何が入ってんだろう、カードが入ってるらしくて2個だけ買いました。これでクロミちゃんが当たったらすごいよね。でもスペシャルカードとノーマルカードにクロミがいて、全部で23種類なんで、まあ23種類中2種類クロミが入ってるということで、まあ当たったらいいなと思います。ウェハースが好きじゃないんです。別にウェハースが好きなわけじゃなくて、ただ単にサンリオが好きなだけです。私は勘違いしないでください。では開けまーす。せーの、あれシャッ、ええすごくない、引き強っ、クロミちゃんやん。引き強すぎ。マジ？本当？何番のクロミやろ。3番。あ、まあノーマルか。すごくね？マジ？珍しい。怖。え、地震来るんじゃね？明日。明日地震来るんじゃね？2個目。え、怖。まあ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 。
これでまた黒み来たら怖いけど、まあ、来ないとは思ってる、来ないとは思ってるから、もう来てるから、いきます、せーの、あーウィッシュミメルちゃんね、ウィッシュミメルちゃんだった、ウィッシュミメルちゃんだと思ってた、ウィッシュミメルちゃんだった、かわいいね、え、すごくない、え、かわいすぎるんだが、え、嬉しいんだが、なんかスペシャルカードはホログラムでサインの箱押しって書いてあるから、そのスペシャルカードが欲しいって感じなんですけど、ホログラムのカードで箱押しのサインがついてる、いいなと思って、すごい嬉しい、名前はクロミです、クロミって呼んでね、誕生日は10月31日のサソリ座、実はとても性格は乙女チックって言われるよ、チャームポイントは黒い頭巾のピンクのドクロで、将来の夢は世界中を黒みでいっぱいにすることだよ、特技ブンブンドライブ、食べ物好きな食べ物らっきょう、趣味日記をつける、恋愛小説を読む、世界黒み化計画更新中、これからも値についてきます、やばこれ。何が惜しいのか分かんない、ウィッシュミーメルちゃんはでも高いんじゃない、13番だって、ウィッシュミーメルちゃんは13番でしたね、ナンバー20の黒みが当たったら嬉しいですね。でこのさ、ウェハースのいいところめっちゃ良くない、これ個包装で2個入ってるんだけど、めっちゃいいやんこれ、個包装で2個入ってるよ、これさ、ウェハースじゃなくてあのなんだっけあれだったらいいのにね、名前忘れたけど、名前忘れたけど、ウェハースじゃなくてさ、なんか2本入ってる、こんな袋の草形で2本入ってるやつ、エリーゼみたいな、エリーゼみたいなやつ、これいいよね、この形、これ買ってきてください、みんなこれゆりあちゃんに送ってください、これ事務所に大量規模、大量あの送ってください、まあ別にこれっていうか、この中身だけで十分です、この中身のカードだけ送ってください、あの開封して送ってください開封してカードだけ送ってきてください、これいいな、1個食べちゃおう、いやキットカットじゃない、エリーゼ、エリーゼ、ガララちゃんお月様です、こんな時間にいただきます、え、しかもチョコ嬉しい、チョコがいいよねやっぱり、うんうんうん、やっぱチョコおいしい、うんうん、ヤミー、美味しいで、いいね、くるみ当たったんだが嬉しい、今日は猫の日なの、なんで、あ、ニャーニャーだから、22でニャーニャーだから、猫の日、じゃあ猫のギフトください、今日は猫の日らしいんで猫のギフトたくさんください、今現在ガチイベ中なんでポイント応援ご協力よろしくお願いします、しつこくてごめんなさい、なんでしつこいかって言ったら勝ちたいから、このイベントに勝ちたくてしょうがないからポイント応援をよろしくお願いします、ゆりあちゃんの応援してくださいってことです、1位になりたいんですこのイベント、それぐらい
私はカラコンが、カラコンモデルがしたいんです。もっちレインボースターきら星ありがとう。ガチで これいいね。これ甥っ子にあげるわ。チョコ味だったら多分甥っ子食べるだろうし、この子包装はめちゃめちゃいいわ。私はもう1個で十分私はもう1個で十分です。ありがとう。この枠あと17分ありますね。17分配信できるぞ。今日お茶飲んでます。コーヒー飲みすぎて眠れなくなりそう。まだ目赤いんだよね本当に。ちょっとだけね。でもね、本当に治ってよかった一瞬で。うん、私の目すごかったんですよ本当に。もうなんかもうあの目のまんまで生きてるんだったら正直外絶対もう外絶対出れないと思って、配信もできないし外も出れないと思って、もうすごいショック受けてたんだけど。エースちゃんハートこんばんは、ありがとうございますふふ流れ星もありがとう。頑張ります。イリアちゃんのルームのエースになってくれないかな。貢献ランキング1位のエースに。そういうエースじゃないかカラオケする？時間あるし。今日あ、皆さん YouTube ライブアーカイブ残ってるんで、大滝さんチャンネルの YouTube 見てください。よろしくお願いしますあーくしゃみが止まんない。本当に花粉もあるんだよね。今日は雨降ってるっていうか雪降ってるよね外ね。帰り道雪降ってたよ最悪と思って、超寒いじゃんと思って、最悪と思って雪降ってたよ。エスちゃんハートと流れ星キラキラありがとう。ガララちゃんファネベラップありがとうございます。今日はねアニソンを歌わせていただきました。花になってえー、ほらてれれれてれんてん鼻がクシュクシュする。もう寒い寒いね。せっかくあったかくなったと思ったら寒いよね最近ね。わかる。せっかく温まったやんみたいな感じだったのに、なんでやん。ふらふらをつかまれて強烈なパンチをふらっと喜べて肩を並べうずくまった身の戻りのためにお前はにやけて傷口が綺麗になるなんて嘘をつく。いつも口元気せうまくできない癖やせさえない冗談言うなよ。あまりのつまらなさに目が狂
痛みずっしりと響いて濡れた服に舌打ちしながら晴れ上がった顔を見合ってたら土砂降りの夜に泣いてたなんで歩き寄らない、何度もされても諦めない、忘れるな忘れるなと言い聞かせ続けたのに傘はいらないから言葉を一つくれないか、ぬるい優しさでは泣く弱音に侵された胸の奥をえぐるような言葉を何度も青あざだらけで流して流して不安定な心肩に預け合いながら腐れ切ったバッドエンドに抗う、なぜだろう喜びよりも心地より痛みずっしりと響いて濡れた服に舌打ちしながら晴れ上がった顔を見合って笑う、土砂降りの夜に囚われの日々に問いかけるように光った瞳の中で舌ありがとう。うんちゃん音符チュッチュ。ガララさんも音符ありがとう。アップちゃん音符。アップちゃんありがとう。そして毛玉ありがとう。え、YouTube に大滝さんチャンネルというチャンネルがあるんですか。登録しました。ありがとうございます。見てくれた今日 YouTube。あったまてかてか。サイドピカピカ。それがどうした僕ドラえもん、うん、未来の世界のネゴテロボットどんなもんない僕ドラえもん、うん、でタクちゃんもプチュッチュありがとう、ありがとう。「北千住駅のプラットホーム」「銀色の改札」「思い出話と思い出ふかす」「腰掛けたベンチで僕らは何も見えない未来を誓い合った」「寒さにこらえた」木々と猫がまるで僕らのことでつぼみを咲かせようと気を揺らしてる、素敵に笑ってる、焦らないでいい、いつか花束になっておくれよ、それまで待っていてね、これからの展開を二人飽きるまで過ごしてみるからね、最低限の愛を伝え
優しさに甘えすぎて怯えすぎた男の背中に手のひらを添えてくれるのはもう前を歩く君じゃなきゃダメだからどうか未来がこちらを送ってほしい日々の辛さと僕の体がだらしなく帰る場所を探し続けているほらもうこんなにも夕焼けねいつかわかり思い出す時大切に気づくのでしょうこれ何時だ33分焦らないでいいいつか花束になっておくれよ僕らは何も見えない未来を使い合ったプラットホーム水色の挨拶おかえりなさいと小さくよね影を生む幸せ白露ちゃんお佐々木様ですこんばんはガルラちゃんハート音符ありがとうてちゃんも毛玉ありがとうございますありがとう残り5分ですねたっちゃんプチュッチュありがとうおかえりなさいとパチパチありがとうございます明日の配信は12時と、17時と23時55分の3枠になります、現在ガチイベ参戦中なのでぜひともポイント応援ご協力、していただけたら嬉しいなと思います、1位になったらルナちゃんの、こちらの虜になるというねあのカラコンのモデルとして起用されてルナちゃんとの共演もあるのですごく大きなチャンスかなと思っておりますすごくこんな滅多にない大きなイベントなので、勝ち取りたいなと思っております本当に無理を承知で私は皆さんにお願いをしておりますぜひともよろしくお願いいたしますでは男女発表先にしていきます皆さん夜遅くの枠もありがとうございました13位からキャズエビちゃんありがとうございます12位アッコハンチョウちゃんありがとうございます11位ガララちゃんありがとうございます10位アップちゃんありがとうございます9位ツカトシありがとうございます8位タリヤキちゃんありがとうございます7位カズミネありがとうございます6位トリオヤジちゃんありがとうございます5位エースちゃんありがとうございます4位タクちゃんありがとうございます3位テッちゃんありがとうございます2位モッチーありがとうございますで1位がどこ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 ちゃんハチちゃん
ありがとうございます。ジャンジオ皆さん、アリナ席の皆さん、オストから応援してくださった皆さん、ありがとうございます。この枠もこのお時間になりますので終わりたいと思います。よろしくお願いします。時間いっぱいまでありがとうございました。明日もガチーベ頑張っていきたいと思いますので、ぜひともポイントへご協力よろしくお願いいたします。んちゃんおつたき様で、ゾコちゃんもつたき様でした。てちゃんもありがとう。もちもつたき様です。皆さんおつたき様でした。パチパチありがとうございます。そいちゃんもこんばんは、ありがとうございます。皆さんありがとうございました。たくちゃんもハチもおつたき様で、ゾコちゃんもありがとう。てちゃんもおやすみなさい。皆さんおやすみなさい。明日も頑張っていきましょう。1位目指しましょう。一緒によろしくお願いいたします。では終わりたいと思います。あつたき様でした。おやすみなさい。